聞いた。はい、皆さんこんにちは、タートルです。下腹ポッコリが気になる人におすすめなレッグレイズの足を上ではなく横に動かすバージョンを紹介します。普通は足を上下に動かすと思います。これって実は腹筋、下腹が弱い場合、太ももの力ばっかりを使って足を持ち上げてしまうんです。そうなると全然腹筋の運動になってないんです。今回は足をちょっと持ち上げた状態で横に動かすことによって腹直筋、内腹斜筋、外腹斜筋を使うことができます。ここで力まずに息をしっかり吐くことができれば、お腹をへこます腹横筋も使うことができるんです。要するに腹筋4種類全部使うことができるメニューなんです。床やヨガマットでもできますが、ベッドや布団でやるのもおすすめなんです。足を動かしますから床が柔らかい方がやりやすくて効きやすいです。今回は30秒を3種目やるだけです。一緒にチャレンジしてみてください。今日も一歩前進しましょう。下腹の腹筋使うポイントは腰の隙間をなくさないといけません。これがまずできないと下腹に力が入りません。腰がどんどん反れてお腹よりも腰に効いてしまいます。まずは30秒ほど腰を床につけるっていうことをやっていきましょう。タオルがあるよって方は用意してもらって、ない方は自分の手でねチェックしていきましょう。タオルある人は腰に敷きます。普通は寝た状態でスポスポ動くと思います。これを腰を床につけて動かないようにします。力を抜くとまた抜けます。腰をしっかりグッ床につけることで隙間を埋めることができます。柔らかいところの人は手でねチェックしてください。これでまず腰を床につけた状態で30秒キープです。いきましょう。スタート。腰が床についた感覚わかんない人は足をねちょっと上げてみてください。そしたらお腹がへこんで腰が床に下がると思います。この状態をキープしてから足を伸ばしてみてください。これがね姿勢をよく保つための骨盤の角度です。しっかりね抜けないように、腰をつけたまま引っ張っても抜けないように。はい、 OK。 それでは足を横に動かすベッドレイズを行っていきます。まずは寝て肘つきます。上体を起こして足を上げて横に振っていきます。いきましょう。肘ついて体を起こして足上げて腰つけて息は長く吐きます。いきましょう。スタート。こういう感じです。あんまり肘は床をこう押してない感じ、こういう感じ。一応肘つくけど自分の腹筋使って上体を起こしておきます。きつい方はね肘ついて足が揺れるのを見ながら、あー効いてきた。 OK。 腹筋の使う部位がね動くんで、一箇所だけが辛いって感じではなくね、全体が辛いですね。あと2回です。いきます。スタート。腰をしっかりつけて動かす幅は少しでいいです。うおーきつい。ゆっくりぐわー、やべえなこれ。みんなも頑張って。あー吐いてー、腹いてー。うわー、あともう一回ちょっと頑張ろう。これマジ気合いるなこれ。よっしゃ行きましょう、ラスト。よし行きます。スタート。よーし頑張って。動かす幅少しでいいよ。もしねもも辛い人は少し曲げてもいいよ。できる人伸ばして。いやーこれやばい。効く。うわー1秒が長え。うおうおだー、痛えぞこれは。お疲れ様でした。ちょっとこれはね変な汗が出ましたね。きつかった。皆さんどうでしたか。
頑張ってやったよって方、グッドボタンとコメントで感想を教えてください。いや、これ結構ね、タートル聞いたな、これ。今回もご視聴ありがとうございました。